レア国立店の米林と申します。取扱い商品としてはオールマイティなんですけど、力を入れてるのはレコード、アナログです。突っ込んだマニアチックなものとか、あとそういうものを集めてるっていう店じゃないです。言ってみれば街のレコード屋さんをずっとやっていきたいと思ってます。レアっていう名前を付けたのは私じゃ残念ながらないんですけど、レアっていうと一瞬ピンとこないんですけど、隠れたその人によっての逸材的なものみたいなニュアンスもあると思うんで、そういうのを物色できる店という形で、レアっていう割には君んとこレア版ないねってよく言われますけど、僕はそれでいいと思ってます。本当に初めっていうと石田ゆみのブルーライト横浜、そんなところから始まってるんですけど、僕らが高校ぐらいの時ってもうラジオ時代だったんですよ。こっちのチャンネルからはピンク・フロイド、セッペリンでビートルズからプレスリーから、そこからソウル系、当時はジェームス・ブラウンとか、片やこっちからはフォーク系とか拓郎とか、そういうのもよく聞きました。本当に多種多様、いろんな音楽がラジオから流れてくるような時代だったんで、突き詰めてこの一人の人のこんなに買ってみたいな、そういうのは僕の中で割となかったです。ご出身は千葉です。東京に20歳過ぎぐらいで、学校出てからですね、ずっとこっちに出てきた頃から民族音楽とかジャズとかそういうのを聴いてたんで、中村東洋とかのコメントとかいろんなのを見て、あとはジャケット買い、これが結構僕好きで、昔はいろんなところで外版セールみたいなので安く丸いとかそうやってたじゃないですか。そういうので分かんないんで、分かんないからジャケットで買っちゃうんですよ。その当時はよくアメリカ版とかでも全然知らないシンガーソングライターとかいろんなのが聞いたこともないのがたくさんあるんですよ。そういうのをバッと買ってきて、半分失敗だったかな本当にジャケットってその時から思ってました。大きいなって。だからやっぱり CD よりレコードかなって今でも思ってます。当時だとハンターがまだあったんですけど、もうどんどん潰れてって、やっぱりユニオンはでかくって揃ってたんで、ユニオンはそこそこ行ってました。ここもね、国立知ってると思うんですけど、ユニオンがあって、むしろユニオンがあった時のここは相乗効果でなんか一人聞きしてくれてた気がします。あとね、全体を仕切っていろんなところで連携取ってイベントやろうよっていうところがあって、うちだけじゃなくてディスクプラザとか立花とかレコード社とかイエローポップとかいろんなとこあったんで、仲間内みたいですけど、そういう店はもう挨拶がてらよく行ってました。先代のレアの社長っていうのが行商みたいなのも昔やって、それからレコードをやり始めたんですよ。昔からアルバイトでそういうのを僕ちょっとやってて、でアルバイトから店を出すようになったんで、うちの社員になってくれっていうのがあって、そっからです。で初めに入ったのが高円寺です。オープンしたのは完璧に覚えてないんですけど、僕がね23の時だったんだよな。今70でしょ。45年から7年ぐらい経ってます。80年代前半。そうですね。まだまだレコードとテープだけでやってました。その当時レアにずっといたの僕だけです。その後一緒にやってきた人間が中野にいる中村も吉祥寺の増田もう3店ともオーナーは別なんですけども、一応レアって形で町の中古屋を目指していい店を作っていこうということで連携取ってます。実はですね、初めからレアという店があったわけじゃなくて、ギャビーという店が起こりで、それはもう40年ちょっと前になるんですけど、そこからギャビーさんがいろいろ事情があって辞める時にレアという会社にその店を売りまして引き継いでいったと。そのレアをずっとやってた人間が病気で他界してしまいまして、その時にここも本当に閉めるつもりでいたんですよ。でいろいろ動いてたら、ここのビルのオーナーが意気に感じて、貴重なレコード文化を俺は残したいっていうようなことを俺がやるぞと、お前ら頼むぞと言われまして、2つ返事で分かりましたとやらせてくださいってことで、その当時コロナの真っ只中だったんで1年間いろんなことをやって直して、でその後レア国立店として再開したのが3年前になります。いい意味で清楚で
人間が優しいっていうようになるんですけど、やっぱりちょっと硬いかな。要するにガチッとした文化的な地域って形でガサガサっとした部分がないのがちょっと僕らとしては、もし住んだとしたら住みづらいかもしれないなとかちょっと思います。ただ本当に治安もいいですし、いい感じの人は多いと思います。高円寺や吉祥寺はもちろん面白い人たくさんいるんですけど、怖いやつもいますからここはほとんどそういう人いないです。中央線文化みたいなものとはまたちょっと切りちょっと離されて違うと思います。中央線文化っていうのはなぜかあの辺から飛んで立川八王子に行くとやっぱりちょっとまたガサツな感じがあると思うんですよ。この辺は国分寺にしてもそうですけど、割と穏やかな街っていう感じがします。やっぱり幅広いです。むしろこっちもそういった店作りにしちゃってるんで、お客さんのニーズに応えるためのものを入れて、あとこちらが全部説明してずっと突っ込んだような会話をしてっていう、そういう店じゃなく、いろんな人といろんな会話ができる店っていう形で考えてるんで、お客様から聞かれたことはできる範囲できちっとすると。本当誠心誠意お客さんが言ってること、分からなかったら正直に分かりませんと言ってできる範囲のちゃんと接客をするっていうのは僕らのモットーです。増田さんも同じようなことをおっしゃって、あ、そうかもしれない、似たような店をやっぱり目指してた。ここはさっきも言ったように強烈な変な人とかあまりいない店なんで、そういうのがあるところだったらやっぱり高円寺困ったっていう部分で強烈な人たちはたくさんいました。大変でした。僕らね、バンドヤクザって言ってたんです。そいつらひどいやつは一緒に来てる女の子をボコボコに殴って聞いて大丈夫か大丈夫かってその隙に持ってくみたいな、もう最悪の警察の目つけてるような変なのとか、要するにそういうのが高く売れるからそういうことをしてた。途中からもう厳しくなってからはそういう人が一切いなくなりました。そんなことしても意味がない。本当にそういう変なやつもいましたけど、活気があって面白い街であることは間違いないです。モニターそこあったんで、モニターでかけてると、例えばクラッシュとかそういうのかけてると酒盛りしちゃうんですよ。悪いやつじゃないんだけど、あれは追い返すのに苦労しました。こちらにあるように毎月月末の土曜日に必ずやってますジャズの日で、これはジャズの商品は CD レコード全て 20% オフとこの日限定ですけどなりますんで、あとは1日ジャズをガンガンかけまくって、でお客さんでこれ聴きたいなって人がいたらそのニーズにも応えてます。もうずっとやられてるんですか？はい、もうずっとやってます。1年ぐらいやってます。なぜこれを始めようと思われた？ものすごく単純です。ジャズのたまたまなんですけども、ものすごい大量の仕入れがあったんですよ。なんかイベントやった方がいいかなって思いまして、それだったらジャズのお客さんつけるために月末必ずこういう形でやっていった方がいいんじゃないかということで、こういう企画を始めました。ありがたいことで本当にこれで来てくれる人も多くなりました。それなりにいいもの入ってると仕入れも増えますんで、ありがたいことです。これがなかったっけな。これですね。市場の愛コルトレ。割とジャズ好きです。これもそうなんですけど、一人の人が売ってくれたのがまだ少し残ってるんで、ジャズは内容悪くないと思います。今こういうのもデイ・ブルーベックの風とともに去りぬ、どうですかね。これちょっとすすけてるところがいいですよね。この辺もちょっとね、ジャケットがいまいちなんで、ジャケットがちょっと黄ばんじゃってるじゃないですか。YMO 周辺の人気は増しました。人気ありますね。坂本龍一が亡くなってから特にあれなんですけど、やっぱりあの中で一番人気あるのは中古屋としてはやっぱ細野晴臣ですね。で、細野さんの中で特に人気が高いものってありますか？どれだろうな。とにかく何でも割とそれも結構レア化しちゃってますね。そうなんですよ。もう細野晴臣自体のっていうのが本当に入ってこないんだよね、全然。これなんかちょっと高いんで売れてないですけどね。ビル・エヴァンス18枚セットだから売れても不思議ないんだけどな。やっぱりビル・エヴァンス一番もしかしたら人気あるのかもしれないです。あとコルトレーンもさっきもありましたけど、コルトレーンも本当入ってこなくなっちゃってね。マイルスはむしろそれなりには入ってくるんだけど、ここ見てわかるようにコルトレーンもあそこに新入荷に入れてあるだけでゼロなんですよ。
マイルスはそれなりにあるんだけど、いつ入ってきてもすぐ売れるから、コルトレーンもほんとよく売れるな。マイルスもなんか途中からごちゃごちゃいろんなことやり始めて、売れるものと売れないものが結構あるんで、やっぱり売れるのは初期の、そうですね、そっちの方がやっぱり売れます。スリーブラインドもね、これけどちょっと高かったのかな、誰がつけたのか、俺の前か。スリーブラインドなんですけど、今田勝トリオ。入れば売れてくる。本当そうですね、売れますね、スリーブラインドは。特に外人が結構スリーブラインドって探してる人多くて、日本のブルーノートって感じなんですけど、外国ではまさにそのブルーノート以上に入手困難なんじゃないかと思います。やっぱりお客さんが喜んでくれることですね。例えばものすごい高価なすごいものがあったぞっていうその喜び以上に、これ探してたんだよ、あったっていうのがその時に飛び上がる、わーやったって感じで、こうやってありがとうございますってお客さんが来てくれるような時、その時喜び感じます、正直。だからできるだけいろんな人が楽しめるような品揃えを、ないなりにそんなにいいものってガンガンうちら入ってくるものじゃないんで、整理して何でも出せるような、そんな形の場所スペースも作ってやっていければなと思ってます。いい感じじゃないですか。ギャビーさんがどっちかというとハワイアンとかこっちの方のあれが好きだった人なんですよ。これはだから昔から貼ってあったり、ギャビーさんの時代からの、そうです。あ、なるほど。僕なんか以上にすごいこういうの詳しくて、ギャビーパヒノイから。そう、スパヒノイからです。でせっかくいいんで、これはねギャビーさんからのずっと使ってるんです。かっこいいですよね。これセレクションがまたすごく気が利いてる。ね、いい、本当です。いいと思います。